こんにちは、アニマルタイムです。今回はですね、ズラのひなたちが生後1週間ぐらいになってね、最初ね、飼っていた、ショーケースがちょっとね、今16匹、今回生まれたんですけど、16匹生まれて、今回ね、ケースだとちょっとね、狭いんじゃないかなということで、新しいケースに、移し替えたいと思うんですけどね、そのケージを、新しく作っていきたいと思います。それではね、早速やっていきたいと思います。はい、ということで、ね、こっちが、今住んでいる方でね、生まれて、ずっとこっちに住んでるんですけど、こっちのケースじゃ狭いので、こっちの大きいケースにね、変えていきたいと思いますけど、今ね、これね、こっちの住んでる方のケージは、保温のためにね、こう網を張ってなくて、ずっとこう閉め切った状態なんですけどね、それだとちょっと通気性が悪いので、1週間ほどね、もう、生まれてから経ってるので保温がね、だんだん大丈夫になってくるんで、こっちの方はですね、通気性を良くするためにちょっと網をね、張っていこうかなと思います。でね、早速、やっていきます。はい、ということでね、上の部分、網をつける作業をやっていきたいと思うんですけど、なかなかね、こう作業自体の時間がかかるので、ところどころ早送りをして、やっていきたいと思いますけど、まずはですね、これハンダゴテ、を使って熱で、プラスチックの方を切っていきますね。で、上の部分を、くり抜いて網をつける感じですね。これなかなかね、こう煙がすごい出るんでね、やっぱ焼いてるんで、プラスチックを、だからね、換気をすごいしてね、やってますけど、換気しててもなかなかこう苦しくなってくる感じなんでね、皆さんも、これ参考にこう穴くり抜いて網つけるよなんていう作業をやる方がいましたら、まあ、ぜひ換気をしてね、やっていただきたいなと思います。まあこれなかなか時間かかる。これ何倍で、何倍速だ、これ今8倍速で、これやって今この速さですからね、なかなか時間かかりましたね、これ。まあね、うずら飼育していて、まあどのぐらいですかね、今半年ぐらい、うずら飼育し始めて半年ぐらい経つんですかね、経つんですけど、まあね、一番今ね、こううずらに対して悩んでるところは、すごい雌雄判別がしづらいんですよね。で、今、まあ、僕として一つ、まあ、確立した雌雄判別ですね。雌雄判別方法は一つだけ、まあ、確立したものあるんですけど、それはね、まあ、ちょっと大きくなってからじゃないとなかなかわからないものなんで、今回こう新しいケージにして移していく子たちぐらいのね、生後1週間ぐらいの子たちっていうのはもう全然雌雄判別できなくて、なかなか困ってるんですよね。うずらの雌雄判別がなかなか分かりづらいっていうのが今の悩みですけど、まあなんかこれ見てくださっている方で雌雄判別方法を知ってるよなんて方はコメントいただければ本当、嬉しいですね。はい、じゃあまあそんな話してる間に上の方がくり抜けたので、網のサイズ合わせても切ってあったんで、それをですね、今回は、結束バンドを使って網と、プラスチック上の蓋の方をね、つけていきたいと思うんですけど、またハンダゴテでこうやって、穴を開けて結束バンド、タイラップですね、タイラップをつける、場所を作ってます。まあね、なかなか匂いがすごかったですね、この作業やってる時は。暑かったですね。いやー、こうね、日々ね、いろんなペットをこう飼育しているとね、やっぱり毎日毎日ね、すごいね、新しい発見があったりして、すごい楽しいですね。 いろんな、生き物の一面が見れたりするんでね、すごい毎日楽しいですね。今うちにいるのが、うずらと鶏です。鶏2種類いるんですよね。プテラ君が白色レグホーンっていう、
まあ一般的な鶏ですけど、ピッポリルルっていうね、アローかなっていう品種の鶏いて、でまあ天君ですよね、水をお届けの天君がいて、まあイモリ、ヤモリ、日本ヤモリですよね、で赤原イモリですよね、で日本トカゲがいて、青大将がいて、まあちょっとさらっと言っちゃうんですけど、シマヘビさんは逃がしちゃったんですけどね、まあその話してたら作業終わりそうですね。作業が、もうそろそろ終わりますけど、これでやっと終わりますね。というか、まあ、生き物の、紹介なんかまた違う動画でしていきたいなと思います。はい、完成しました。こちらが新しくできた真空寺です。網張ってね、通気性良くしました。で、こんな感じで。じゃあ、早速移し替えていきたいと思います。こっちの方ね、ヒーター移して、サーモスタート、ね、こちらですね、うずらちゃん生後1週間ぐらい、可愛いですね。はい、じゃあどんどん移していこうか。はいはいはい、あ、ごめん、取り取る、はい、新しいお部屋、はい、入って、よし、移動完了。じゃあ餌とお水入れたのか。はい、餌だよ。はい、よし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 、新しいお家どうかな、広くなったでしょ。よし、新しいお家どうかな、なくなったでしょう。めっちゃ食ってるな。よしよしよし、これでひとまずお引っ越し完了です。こんな感じで、これずっと見てられんな、うずら。よし、じゃあ蓋して、これでよし、完了です。通気性も良くていい感じですね。よしよし、
はい、ということでね、今回の、うずらさんたちのお引越し、無事完了しました。暑い中の作業大変ですけどね、まあこれで、うずらさんたちが広い部屋で、生活できるということで、嬉しい感じております。ということでね、今回の動画は、これで終わりたいと思います。この動画がいいと思ったらグッドボタンとチャンネル登録ぜひお願いします。ご視聴ありがとうございました。今度うずらをこう眺めながらただただ喋るみたいなライブ配信みたいなのやってみたいな。ずっと見てられるな。